あると思うんで、アブちゃん、今回頑張ってください。以上です。ありがとうございます。いや本当に、もう何度も言ってますけど、男性党はみんなで一緒にやるそうです。みんなで作るそうです。もうぜひ皆さんで一緒に作り上げていきましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。女性の方当てましょうかね。今最前列でいらっしゃいます、女性の方お願いします。はい、マイクランナーの方を通してあげてください。はい、こちらは女性。はい、神谷さん、いつもありがとうございます。演説を毎日見ていて勇気をもらってます。私は先月まで公的な機関で保健師をしてました。立場上ワクチンも進めないといけなくて、小6とか離職も進めないといけなくて、すごくしんどかったので、このままでは健康な人増やせないと思って、自分がやりたいようにやりたいと思って、とりあえず仕事を辞めました。辞めて今個人の保健師として仕事を一生懸命頑張って、個人的にですけど、頑張りたいと思います。その中で一番気になるのが食の問題です。日本は海外に比べて食品添加物の認可数が多すぎます。本当に多い。で、それで安く作れて、安い商品をみんなに提供できるのはいいことだとは思うんですけど、でもやっぱりそれが蓄積されて病気が本当に多いと思ってます。で、その食品添加物について、食の安全について、意見を伺いたくて質問させてもらっています。やっぱり安く作れるということで、添加物の使用というのは企業にとってはすごくメリットがあるものなんだろうなと思うんです。それを一斉に規制をしてしまうと、企業的には経済面というか資金面で難しいところもあるのかなと思うんです。ただ私としてはなくした方がいいと思ってます。でも本当に原発と同じように、本当に一気になくせるものでもないですし、ずっとあっていいものではないと思っていて、その兼ね合いが本当に難しいと思ってます。そのあたりを国民としてどんな風に唱えていったらいいのかなというところで、私は今すごくモヤモヤしています。よかったらお考えを教えてください。よろしくお願いします。非常に根深い問題ですよ。食の問題、それから医療の問題、これね、コロナとかワクチンよりも、コロナのワクチンよりももっと根深いですよね。だって食はもうずっと戦後77年間ずっとやられてきてるから。そうですよね。添加物もそうだし、それとか医療だって海外では使えないものいっぱい使わされてますよ。抗がん剤もそうね。そこに大きな利権があるから、それをなかなかノーと言えない、言えなくなる。だからみんなテレビで言わない。でも今回のコロナのことで多くアナウンサーが辞めてますよね。皆さん気づいてますか？結構地方のアナウンサーがいっぱい辞めてますよ。テレビの作ってる人たちは知ってるんだ、この茶番をおかしいということを。でもそういうことを一切言うなと言われる。真実を伝えたくて、国民の知る権利に資したくて、それで報道マンになった、アナウンサーになった、そういった人たちが本当のことを言うなと言われる。あなたのようにもう罪悪感に耐えかねて辞めてる人がたくさんいます。僕はね、みんな辞めればいいと思う。自分の魂を売ってまでお金をもらう必要はない。僕だって自民党の支部長を辞めるときは勇気がいりました。なかなか自民党の支部長はなれないからです。ほっておけば次の衆議院選挙に出れることも分かっていた。周りの政治家もバカだと言われたけど、僕は魂を売ってまで国会議員にはなりたくなかった。だから僕は辞めて、何もないところから自分で会社を作って YouTube を配信して、また仲間を集めて県の将来、今こうやって参政党を作っています。最初は大変だけど、でも絶対まっすぐな気持ちを分かってくれる人情のある真心ある日本人はたくさんまだいるから、ぜひその道を貫いていただきたいと思います。まずそれが僕からのエールです。そして食の問題、皆さんコンビニ至る所ありますよね。コンビニの弁当500円600円ぐらいしますが、原材料いくらぐらいだと思いますか？添加物や保存料で安く作れるとおっしゃいました。その通りです。みんなが食べてる500600円の弁当の原価は50円ぐらいです。
50円で家で弁当作れますか？なかなか難しいですよ、自分で手作りでやっても。でもそういうものが溢れてるんです。こういうものが世の中溢れてるの。たった50円でお弁当作るっておかしいんです。ってことは、あそこで売ってる例えばコンビニお弁当とかに入ってる卵は、あれは本当の卵ではない。そしてコンビニで売ってるミルクティーのクリームは本当の牛乳ではない。ミルクじゃない。ミルクティーもどき、卵もどき、そんなものを我々はずっと食べさせられてきたんです。でも僕も親父が今日横で見てますけど、親父とね、食品スーパーを経営してました。その時にね、僕も気づいたから、いいオーガニックのものを仕入れて売ろうとしたんですよ。親父はそんなもん売れないって言ってるけど、いやでもどうかなと思って仕入れてみました。全然売れなかった。なぜか消費者がまず知らないんです、これのことを。そして分かってる人もこれがいいって分かってるんだけど、お金がないんだよねって言います。結局食が貧しくなるのは、食事に限らずお金を日本人と取ってないんですよ。日本人の経済力はこの30年間で4分の1ぐらいまで落ちてます。30年前の1995年にしましょう。1995年の日本の GDP は世界の 18% ありました。今どれぐらいか、 5% を切ろうとしています。 20% 近くあったものがもう 5% 切るんですよ。世界における日本の GDP のシェアです。つまりこの30年間で我々は気づかない間にもう4分の3の経済力を失ってしまっているんですよ。だから賃金も安い。日本の大学生の初任給は21万、アメリカ人の初任給は45万ぐらい。このコロナでもアメリカの賃金は上がっている。スイス人に至っては73万ぐらいありますよ。物価が全然違うんです。彼らは給料も高いけど物価も上がっている。同じ食品は3倍ぐらい、スイスなんかだったら、アメリカだったら2倍です。給料がちゃんと上がっているから高いものを買うこともできるんですよね。食を整えたいと思えば国民が使えるお金を増やさないといけない。これはもう経済の話になってきます。食の話を改善するために経済をちゃんと考えないといけないんですね。だから食がこの食がダメだダメだって言ってても変わらなくて、まず何が問題かを伝えるとともに、どうすればいいものをちゃんと買える経済が作れるかっていうことを同時に考えないと、結局何してもいけないから安い冷蔵庫まみれの100調味料まみれのそんなものを食べるしかなくなるんですよ。そのうち食料危機が来たらもっと値段が上がります。食料が足りないから虫をこれから食べようって言ってますよね。人工ビーフを作ろうって言ってますよね。そんなもの皆さん食べたいですか？虫のプロテインだって食べたいですか？でもそういう計画はされてるんですよ。そしてじゃあまともなものは誰が食べるんですかって、それはお金持ちが買えるんです。庶民は虫食っとけって話になってくるんです。そんな社会にしたいですか？僕は嫌ですよ。だからちゃんと日本人一人一人が一億総中流って言われた頃のようにきちんと経済を回してお金を持てるようにしないといけない。まず急ぎできることは減税です。減税をすべきです。日本は国民の負担率が高すぎる。その割にサービスが薄い。お金がない、お金はないって言ってるけど、行政の中に僕もいましたから、無駄な予算が山ほどあります。その予算を消化するために公務員が仕事しています。アホです。無駄だと思うんだったらその予算を返してください。国民に返すと来年もらえないからいいじゃないですか。それで、お医者さんたちもどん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 無駄に薬を使うと儲かるようになっています。そして患者を増やそうとします。1回で済む治療を2回でも3回にも分けてやります。また来てくださいって言います。その方が点数がもらえるからです。そんなことをみんなでやってるから、どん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 と税金が上がり、
そして我々が自由に使えるお金、食事にかけるお金が減っていくわけですよ。日本の食はもう一回日本が取り戻さないといけない。周さんが言ったように、みんなで米を作って米を食べるんです。米は日本で作れるから、みんなが米を食べたら農家の人にお金がいくでしょ。でも農家の人は日本人だから、また日本のものを買うでしょ。そうやって経済が大きくしてる。だから内需を大きくしたければまず減税をして、国民が使えるお金を増やして、もしお金がダメだったら食事クーポンでフードクーポンでもいいですよ。米が買えるクーポン、それ国民に一定数配るのはどうでしょうか。そしたら、ね、そしていいお米、無農薬、うちもやってますけど、自然栽培作るようなお米はちゃんとランクを上げる。農薬肥料が使っているお金はそれ、お米はそれなりの金額にする。いい、本当に健康なお米を作ると、それが高く市場で売れるという状況を作れば、農家がいいお米を作ってくれます。そして我々がクーポンでそれを買う、ね、そしたら農家の人たちがまたもっといいものを作りますよ。そういう循環を作るのが内需の拡大なんです。ここからやっていかないと食の問題は解決しないと思います。そう考えたら、この真逆をやっていたのが自民党ですよ。農家を守るとか言いながら農業を潰してきたのが自民党ですよ。そのことに農家の方気づくべきじゃないですか。大阪には農家の方少ないと思うけど、このインターネットを見ているね、地方の方々、農家の方々、皆さんいいように食い物にされてませんか。そういったことをちゃんと考えて、本当に日本人の食を守る、そして守ってくれる人たちにはちゃんと対価を払う、その対価を払えるお金をちゃんと国民に渡す。それで日本の内需が相当上がりますから、小麦粉とか食べるのやめましょう。パンが食べたかったら米粉でパンを作る。麺が食べたかったら米粉で麺を作る。そしてそうやって人たちに人たちのお店に僕たちが一生懸命通うんです。食で国を守るんです。食で経済を回すんです。それは皆さんもできるでしょ。そういう号令をかけるのが政治、そういう国民がいい方向に向くために税金を使うのが政治。今何のために税金使ってます。店を閉めてたら税金くれるんですって。どんどんと新しい店が増えてるそうですよ、雑居ビルに。作っては閉めて1日2万3万もらうんですって。かかとの屋台がどんどんできるんですって。日本も随分鬼が増えましたね。嘘をついて人様から税金を取る、ね、結局ね、ソーラーパネルの発電とかもそうだけど、いいですよ自分たちでこれ使うんだったら。けど売電するって税金ですからね。そうでしょ。今は電気自動車をちゃんと税金上げるって助成を出してますよね。これは僕たちの税金を使って国民を誘導するんですよ。そしてその誘導される方向が決して国民の幸せにつながってないの。そういう税金の使い方をされてるのを誰が止めるんですか。マスコミが本来は止めるべきです。発信力があるから。でも彼らももう談合して何も言わなくなっている。もう政府に代われている大本営発表みたいなもんですよ。半分がマスコミの本当のジャーナリストの方、マスコミ流しのある方はちゃんと国民のためになる政治をやれると、そういう形で政治をチェックしてください。それを私たちは応援します。そういうメディアが生まれてきたら、私たちはそこにだったら受信料を払います。そうでしょ。そういう仕組みをメディアに作ってもらうことも食を改善する大きな方法だから、よく賛成のことも言うんですよ。食のことだけ勉強しても食は改善できない。経済のことだけやってもダメ。軍事のことだけでもやめ。全部つながってるから。そしてどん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 辿っていくと、食も経済も軍事も教育も全部選挙機で GHQ が作ってるんですよ。どうだ。そのことに気づきましょう。
このまま続けますと、いつまで経っても、アリ地獄のようにぐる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 あがいてもがいて落ちていくだけです。迷路の抜け出し方は、歴史の中にあるから、それをきちんとやる。そして、嘘をついて金を儲けてる日本人がかなりいる。こういう人たちは鬼だから、鬼は退治しないといけない。鬼の心をちゃんと解放できる、そんな政治をやって、日本の職を取り戻したいと思います。